タイ首相もゴーサイン、バンコク乗り継ぎも可能か、そのような記事になります。今後に向けてワクワクするような、そういった記事にもなるかと思います。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今回はタイのプーケットの開放が7月1日ということで間近に迫りつつあるんですが、それに伴いプーケット開放の詳細な情報がだんだんと出だし始めました。そのことについてどのような情報が発表され出しているのかお伝えさせていただきます。また、プーケットの開放、これを皮切りに10月にタイの他のエリアの開放、そちらについての情報も出だしてきております。こちらも合わせてお伝えさせていただきたいと思います。今回お伝えするポイントは、まずは1つ目。タイでのワクチンの進行は現在どのような状況なのか、そちらについてお伝えさせていただきます。そして2つ目は、次第に詳細が明らかにされつつあるプーケットの開放、そちらがどのような内容になっていくのか、現在発表されている内容についてお伝えさせていただきます。そして3つ目は、タイのそのような動きに伴い、海外も動き始めています。他の国からタイへと向かう航空便が一気に増便を始める、そのような状況が起こり始めております。そのことについてお伝えさせていただきます。そして4つ目は、タイでの現在のコロナの状況、どのようになっているのか、そちらについてお伝えさせていただきます。今回の動画でも7月以降のタイの開放、そして10月、また来年に向けてタイが開放されていく、そういった展望について予測するための、またどういうような形でいけるのか、そういったことも予測するための有益な情報がいろいろと入っておりますので、ぜひ楽しみにご覧いただければと思います。こちらのチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか世界の最新情報をお届けしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、そういったものも最新情報を追って皆さんにお伝えしておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。それでは早速内容に入っていきましょう。まずはタイでのワクチンの進行状況、こちらについて情報を見ていきたいと思います。まずはこちらの記事をご覧ください。内容はタイ政府がファイザー社製のワクチンを発注済み、そのような内容になります。これまでタイ政府はファイザー以外のワクチンは結構承認をしていたんですが、この度ファイザー製のワクチンも発注したということで、ファイザー製のワクチンも接種していき、一気にワクチン接種率を高めていく、そういった流れになっていくんじゃないかと思います。こちら簡単に詳細をお伝えさせていただきます。タイの保健省によりますと、タイは近く、まずアストラゼネカ社製の新型コロナウイルスワクチンを600万回分受け取る予定だということです。このアストラゼネカのワクチンは6月7日に出荷準備が整う予定で、ワクチンを受け取った後、品質検査を経てからタイ国内で配布をされていくということです。また、それに続き、タイ政府はすでにファイザーのワクチンの発注をしており、12歳から18歳までの人に接種をする予定だということです。また、それ以外にも、ジョンソン&ジョンソンのワクチンも500回分の確保に向けて協議を進めているということです。タイでは7月のプーケット開放、また10月の他のエリアの開放、それに向けてワクチン接種が急速に進んでいくと思われます。また、ファイザーのワクチンに関してなんですが、日本でも現在、ファイザーのワクチンを接種した人がだんだんと出てきていると思いますが、接種をした人から少し情報をもらいましたので、その情報について少しお伝えをさせていただきます。その方は現在、1回目のワクチン接種が終わったということなんですが、1回目のワクチン接種はほとんど何も変化はなかったということです。熱が出たりとか強い症状が出るのは2回目のワクチン接種の時に出ることが多いということで、ファイザーに関しては1回目のワクチンを接種した後、3週間後に2回目のワクチンを接種する、そのような形になっているということです。それでは次の記事になります。次の記事は、タイでワクチンが生産されている、しかももはや投与が始まっている、そのような話になります。タイのバンラック区のワクチンセンターで、アストラゼネカが開発し、タイ国内でライセンス生産された新型コロナワクチンを用いた集団接種が開始されたということです。バンラク区のワクチン接種会場では1日あたり100人の予約を受け付けている状態ですが、混雑を避けるため現在のところ接種は1日あたり50人に限定をされているということです。それでは次の記事を見ていきたいと思います。タイの伝統的ハーブファータライジョーンを新型コロナ治療薬に承認、そのような記事になります。タイ保健省はタイの伝統的なハーブ薬であるファータライジョーンを新型コロナウイルスの軽度の症状に対する治療に使用することを承認しました。このことに関しましては6月2日にすでに発表されており、すでに使用が有効な状態であるということです。タイ式医療開発局とタイ式医療従事者は長らくこのファータライジョーンが新型コロナウイルスの症状を緩和させることをタイ保健省に認めさせるために戦ってきたんですが、科学的根拠はないと主張する西洋医学を学んできた医師たちの強い抵抗にあってきたということです。
ただ、この度、このファータライジョンがコロナ治療薬としてタイ政府に認められたという形になります。それでは次、プーケットの解放について次第に詳細が明らかにされてきました。そのことをお伝えさせていただきます。こちらの記事をご覧ください。7月1日、プーケット解放にタイ首相もゴーサイン、バンコク乗り継ぎも可能か。そのような記事になります。なかなか今後に向けてワクワクするような、そういった記事にもなるかと思います。タイ南部の世界的ビーチリゾートプーケットは2021年7月1日より新型コロナウイルスワクチン接種済みの外国人旅行者の受け入れを開始します。このことに関しまして6月4日午後、タイのプラユット首相が正式に承認をしました。このプーケット開放計画でプーケットに入れるのは新型コロナウイルスの低中リスクの国から入国する外国人が対象となります。また、ワクチンの接種に関しましては、タイ到着の14日前から1年前以内にワクチンの接種をしている必要があるということです。ですので、現在のところワクチンを打ったら1年間はタイへの入国に関して有効であるということです。このプーケット開放計画で入国する外国人旅行者たちは隔離なしでプーケットに入ることができ、そしてプーケットを旅行することができるようになります。また、子どもたちに関してなんですが、ワクチン接種を受けた親と一緒に旅行する6歳未満の子どもは入国が許可されるということです。そして6歳から18歳の子どもはプーケットに到着するとすぐに新型コロナウイルスの検査を受ける必要があり、それで陰性であることを証明する必要があるということです。ワクチン接種証明に関しては、旅行者は自国で発行されたワクチン接種の証明書を持っている必要があり、ワクチンに関してはタイの法律に基づいて登録されているワクチン、もしくは WHO の認証を受けているワクチンである必要があるということです。また、これまではこのプーケット開放計画でプーケットに入った人たちは7日間プーケットに滞在して、それ以降は他県にも行くことができるというような、そういった情報があったんですが、今回の発表ではプーケットで14日間滞在する必要があるということです。そして14日間を終えたら他県にも移動することができるというような、そういったことでございます。また、プーケットへは直行便だけでなく、バンコクのスワンナプーム空港での乗り継ぎが可能になるというような、そのような情報も出てきております。これはまだ 100% 確定の情報ではないんですが、そのようなことになる可能性もありそうです。この場合なんですが、バンコクのスワンナプーム空港では、乗り継ぎ用の専用ターミナルと専用フライトができる予定だということです。ですので、今回の話をまとめますと、プーケット開放計画でプーケットに入ることができるのは、自国を出発する時の出発日の14日前から12ヶ月前までにワクチンの接種を受けているということ。また、子供に関してはワクチンの接種は必要なく、6歳未満の子供に関しては到着時の検査も必要ないということです。ただ、6歳から18歳までの子供に関しては到着時にコロナの検査を受ける必要があるということです。そしてプーケットに到着すると14日間はプーケットに滞在する必要があり、14日間の滞在が終わった後15日目以降はタイの他の地域へも自由に移動ができる、そのような形だということです。それでは次の情報になります。他の国から続々とプーケットへ向かう航空便が開始される予定でございます。まずは一つ目、ヨーロッパプーケット便の話になります。タイ国際航空は7月2日からヨーロッパの5つの都市とプーケットを結ぶ直行便を再開することを明らかにしました。対象となるのはチューリッヒ、パリ、コペンハーゲン、フランクフルト、ロンドン、この5つの都市でプーケット開放に合わせてプーケットへの直行便、こちらが再開されるということです。それでは次になります。エミレーツ航空もプーケットへの線を再開を発表ということです。こちらも7月の2日から、こちらは週4便ということになります。アラブ首長国連邦のエミレーツ航空は7月2日からドバイとタイのプーケットを結ぶ直行便を再開することを発表しました。こちらに関しましては週4便運航する予定で、航空券はすでに発売を開始しているということです。そして次はカタール航空になります。カタール航空もプーケットへ向かう便を再開する予定だということです。カタール航空は7月1日からカタールの首都ドーハからプーケットへ向かう便を直行便を再開する。そしてエミレーツと同じように週4便直行便を運航するということです。それでは次の航空便です。タイスマイル航空の話題になります。タイ国際航空の子会社であるタイスマイルは7月2日からプーケットと香港を結ぶ直行便を再開すると発表をしました。運航は月水金日の週4便で、料金は空港使用料など諸費用込みで片道3840バーツ、約13,500円からということでございます。そのような流れでどんどんとプーケット開放が進んでいっている、そのような状況ではあるんですが、それに伴いこのようなことも発表され始めてきました。こちらの記事をご覧ください。バンコクやチェンマイなど10都県を2021年10月には
隔離検疫なしで外国人旅行者に開放、そのような記事になります。タイ観光スポーツ省の大臣は6月2日、タイ代表員の議会において、10月1日には10の観光地を外国人旅行者に隔離検疫なしで開放すると明言をしました。今回、プーケットでは7月1日から新型コロナウイルスワクチン接種済みの外国人旅行者を隔離なしで受け入れを開始します。大臣によりますと、さらに10月1日にはプーケットに加えて、バンコク、チェンマイ、プラチュアップキーリカン、ペッチャブリー、チョンブリ、スラターニー、クラビー、パンガー、ブリラム、この10都県が隔離検疫なしで外国人旅行者に開放される、そのような話をしたということです。なお、これらの地域が開放されるためには、それぞれの地域でワクチンの接種率 70% を超える必要があるということなんですが、ちなみにバンコクは7月中にワクチン接種率 70% を達成しようと、そのようなことで動いております。このような形でこのままうまくいくと、続々とタイの様々な地域が開放へと向かっていきそうです。それでは現在のタイでのコロナの状況はどうなっているのか、そちらを見ていきたいと思います。こちらの記事をご覧ください。こちらは6月7日月曜日の数値になります。タイ政府は6月7日、コロナの新規感染者が2419人であったと発表をしました。そのうち1位はバンコクで943件、2位はサムットプラカンで321件、3位はペッチャブリで265件、それに続いてトランが106件であったということです。一方、過去24時間で2999人の患者が回復して退院をしたということで、新規感染者より回復をして退院をする人の数の方が多くなってきている模様です。いかがでしたでしょうか。今回はタイでのワクチンの状況、また7月からプーケットが開放されますので、それが現在どのような状況になっているのか、また条件はどうなのか、そういったことについてお話をさせていただきました。プーケットの開放についての条件に関しましては、ある程度の詳細が発表され始めたんですが、まだこれからもいろいろともっと詳細が発表されていくと思われますので、そちらも発表され次第、こちらのチャンネルでお伝えしていきたいと思います。また、10月からの他の地域の開放に関しましても、これからだんだんと明らかになっていくと思いますので、そちらも情報が確認でき次第、どんどんとお伝えしていきたいと思います。タイがこのような政策を取るにあたり、他の国もだんだんと追随をするような、そういったところが現れてくるんじゃないかと思います。他の国も開放されるような、そういった情報がありましたら、お伝えをしていきたいと思います。こちらのチャンネルでは、2021年、2022年の海外渡航に向けて最新情報を皆様にこれからもお伝えをしていきたいと思います。いつもこの動画を見ていただいて、いいねやコメントをいただきましてありがとうございます。これからも頑張って YouTube 投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回もこちらの動画ご視聴いただきましてありがとうございました。